まもなく開店です。準備の方はよろしいでしょうか。各自持ち場についてください。身だしなみを整えて、今日も明るい笑顔と元気な挨拶でお客様をお迎えいたしましょう。まもなく開店です。ふるさと大牟田屋、開店いたしました。ただいま開店いたしました。ふるさと大牟田屋、この番組は大牟田物産振興会の各お店や一緒に活動している仲間たちと楽しく語り合っていく地元の物産情報番組です。1月10日の水曜日、 FM 担当のスタジオから生放送でお送りいたします。はい、ありがとうございました。スペシャルゲストのサイフォン達也さんでした。ありがとうございました。ありがとうございました。それでは、気を取り直して、メンバーを紹介していきたいなと思います。店長の森さん、はい、こんにちは。菊水堂より出向しております。そして副店長の内田さん、はい、こんにちは。コーヒー屋より出向しております。そして、FM 担当より物産振興会公式マスコットキャラクターの頂きさんです。よろしくお願いします。よろしくお願いします。そして私、副店長の鶴です。鶴本舗より出向しております。サイフォンさん、はい、最後までよろしくお願いします。あ、大変失礼いたしました。ありがとうございました。で、本日の、ゲストは山田屋茶舗より山田武史さんです。はい、こんにちは、山田屋茶舗から出店しました、新人店員の山田武史と申します。よろしくお願いします。よろしくお願いします。もう流れが山田一族だよ。そうですね。最初のね、サイフォンさんのテンションをこう引きずってほしかったんですけどね、やっぱり山田さんだなと思いました。それでは店長の森さん、よろしくお願いします。はい、ありがとうございます。まあ混乱もここに極まれめえ気は言葉も出なくなった、ということで、まあ何のこっちゃと多分お思いでしょうけども、まあおいおい、私ね、サイフォンさん会うの初めてですよね。どうも、初めまして。あの、私が欠席の時に、はい、ね、そうですね、いただいてて、後ろでうろうろしてるほら保護者のごちそうまゆりさん、ちょっと説明を。あ、どうもごちそうです。サイフォン達也さんとは、まあ、活動仕事内容をご紹介します。宮間市で、サイフォン達也の茶草というお店をされてる、カフェですね。ランチもやってます。住所はですね、宮間市高田町海津345で、ナビにてお越しください。特徴はすごい、造園屋さんっていうんですか、外交屋さんっていうか、はい、木がたくさんある中で、森の、まあ、エルフみたいな存在の、はい、サイフォンさんがコーヒーと紅茶を入れてます。よろしくお願いします。ここに来てる理由を、脱点語らんねーですね、はい、脱点語らんねーという番組の収録で来てたのを、始まる1分前にこのスタジオに呼び込みました。以上です。はい、ありがとうございました。何で宮間っていう番組名だと思いますけどね。違うじゃん、これ。何でしたっけ。ブラリ宮間。あ、そんな感じです。宮間のいいとこ紹介する番組です。完全に無理やりね、1分前に入ってこさせられた。はい、そうです。そしてね、タイトルコールもね、していただいてありがとうございます。はい、はい、ということで、今日はですね、1月の10日ということで、はい、東海地だったんですよね。はい、雨です。雨でした。雨降った、晴れた、晴れた、すごかったです。今日は鶴さん、今日は私のとこは出しておりません。雨だから、はい、雨だからっていうところもあって、相変わらずだよね。もう雨が降ったら絶対出れませんし、お菓子が、あの、屋根がないところでやってるので。山田屋茶舗の新社会町店のなんか横でうるさいな。何やってんの。後ろさ、後ろで、え、回してということで。誰が。彼プロデューサーが。プロデューサーが、はい、後ろで。今日はプロデューサーなんだよね。あ、それでね、あの
いや、山田屋町の審査会もしてるんだよね。あそこはテントなかったっけ、山田さん。あります。あの軒下なんですけど、あの福助がなんかがお辞儀してるとこです。そうです。ただあそこは出しあの、軒下あるんですけど、全然雨よけできるようなレベルじゃないので、あの雨はしのげません。なるほど。そしてあのカステラまんじゅうが湿気たりするので、あ、せっかくの焼きたてがね、はい、そうです。それで良くないのでということで出してません。まあ朝からあの寒くて、はい、やっぱお客さんの出は少なかったんだけども、はい、それでもね、やっぱりね、東海地はちゃんと売れるんですよ。おで、山田屋茶舗の山田さんもね、はい、あなたは自己紹介したっけ。したね。しました。山田一族の何最終兵器なの。いや、最終兵器と言われるとまたマイクが遠い。最終兵器と言われる と、 ちょっともうこれが最後だとなっちゃうんで、うん、まだ僕のお父さんとか、あんたのお父さんは嫌ってことで出てるわ。社長も嫌もほど出てるわ。まだまだ、はい、あなたのいとこも出てるよ。そうですね、うん、まだまだ。もう4人目ですからね、はい、山田屋さんね、はい、最多出場ですよね、お店の。というか、お店を手伝ってるのじゃなくて、今なんか新人とか言ったけども、ちゃんと山田屋方に入って、はい、僕の方は宅間店に勤めております。あ、手伝いとかじゃないのね。じゃあちゃんと入ったんだ。はい、どうしよう。はい、始めます。いやいや、山田さんの、いや、どうしようかなと思って後半なんか山田さんの紹介よりもサイフォンさんの紹介の方がしっかりしてたんじゃないかなっていうぐらい、ね、いやいや、あの山田さんはどうでもいいのよ。いいですね。あ、いいですよね。あの有名な山田社保でございますで済む話だから。財閥なんですね。財閥なんですね。そうなんです。財閥、茶閥、茶閥です。茶閥です。面白いね。冴えてますね、はい、内田さん内田さんと変わる。あなたよりも塞ぐぞこの子流れをしょうがないですね。しょうがない、はい、しょうがないです。はい、声入ったかな、ちゃんと。はい、それでは何の紹介の話しようかな。森さんの前にある東海市での紹介をしなくていいんですか、その商品は。もういい、どうしようかな。せっかく東海市つながりでね、なんか宣伝してほしい。このかわいいパンダのまんじゅうは、あのね、ラジオでね、一番やっちゃいけないパターンなんだ。あ、うん、あの見なきゃ分かんないなどの説明はね、私たち素人には無理なの。あ、うん、だから最後に写真で写しますという形にするといいので。はい、はい、今もうそろそろ終わりじゃない、まだかもうちょっとありますよね。山田だしっていうのもお茶屋さんから山田だし見なきゃいけないやつ。内田さん、後ろでさ、とりあえず首に手をかけておいてもらって、黙ってほしい時にはちょいと締めてもらえると助かります。はい、ということで、どうしよう、今日はちょっと立て直しは難しいかな。サイフォンさんのお店はだから持っていくわ、こっちにつなげようかな。どうしよう、曲では一曲よろしくお願いいたします。毎週水曜午後2時、ギャンヨカトコ、ギャンヨカモン、ギャンヨカ情報、ギャンヨカ人が紹介するふるさと大牟田屋、お得なプレゼントもご用意します。ぜひ聞いてください。79.3 FM 担当。はい、それでは、気を取り直して、後半に移りたいと思います。改めて本日のゲストを紹介いたします。一応メインで呼んでた、山田屋茶舗の、山田武史さん、はい、そして、飛び入れで入ってもらった、サイフォン達也です。達也さん、はい、ということで、はいはい、で後半進めていきたいと思います。でまず、曲は、山田さん、はい、このアーティストエメさんっていう曲なんですけど、ワンっていう曲です。犬にかけたんですか。犬年だから。犬年、はい、違うと、いやいや、そういうわけじゃなくて、あ、そうですね、ワン。サイフォンさんの、マイク何番だっけ。
うん、消して取ってください。はい、以上で。はい、以上です。どうぞ続けてください。はい、今度のですね、オリンピック、ピョンチャンオリンピックのですね、カーリングの日本代表の、応援 CM ソングとなっております。今度あの CM であるんだったら聞いてみてください。なんかプロモーションしたけども。何の宣伝ですか。わかんない。好きな人、好きな方。あ、はい、一応好きな。カラオケでも歌う？あ、カラオケでも歌います、ね。好きな女性芸能人の紹介をお願いします。女性芸能人の紹介。はい。広瀬すず。誰？ちゃうね、それか。お父さん、お父さん聞いてますか。聞いてるやろね、うん、聞いてるでしょうね、多分ね、すごい心配そうに聞いてると思います、うん、お茶の計量ってきっと間違ってる左手くるくるなってるかもしれないですね、多分ね、うん、っていうかね、あのね、ちょっとね、とりあえず一つあの、はい、山田さん、山田武さんは先ほど言った配送係、山田茂さんの息子さんで、前職、前の職業がねちょっと変わってんだよね。何でしたっけ。あ、警察犬の訓練士やってました。あの埼玉です、ね。ほら犬つが、だからワンでしょ。だからワンな。一応自分も犬年です。へえ。年男で。お。はい、え、12じゃないよね。違うでしょ。36でもないでしょ。48か。そうだ。え？え？ごめん、警察犬に戻していい。はい。警察犬の指導、え、警察犬の訓練士。訓練してました。もうよくあのテレビとかでやってる。警戒の訓練とか追及の訓練とか。え、それは民間の会社なの？それとも、あ、民間の会社から嘱託として警察署が要請があったらこちらから出向くっていう。はあ、ずっと預かって訓練するわけではない。あ、それも家庭犬も受け持ってたんで、一応家庭犬の訓練もやってました。え、家庭犬って家のってこと？はい。チワワとか？あ、チワワも。はい、あと、まあ、まだマイク入ってるよフレンチブルドッグとか。あ、フレンチブルドッグもしましたねフェイドアウトしていく。フレンチブル可愛いです、はい、でも警察犬基本的にシェパードだよね。あ、そうですね、シェパードが主に半分占めてました ね、はい、ブリードもやってました。こういろんな掛け合わせ、血のつながりとかのそういう訓練とかも。あ、ブリードですね。うん、知ってるんですか。で、で、はい、どうぞ。ブリードでしょう。犬は、はい、飼ったことある？飼ってる？飼ったことある。昔？はい。もうずっとまあ今もう犬が亡くなってから飼ってない。もう2年ぐらいなってますけど。あ、でもそんなもん。はい。それまでずーっといました。なんか生まれたと、自分が生まれたとこからずーっと飼い続けてたんで、犬2匹をずーっと。買ってましたんで、はい、全然知らなかった。名前なんですか。ちっちゃい時その前に犬種ば聞いていい。まあ雑種ですよね。うん、豆、あ、柴犬との雑種がほとんど、まあずっといたり、ブルドッグがいたりいましたね。名前は その犬のために違ってた。はい、ずっと違いました。リキとかなんかそういう風なのと、最後はヤン。ちっちゃい、もう生まれた時に買った犬が。豆っていう、もうほんとちっちゃかったんですよ。なんで豆ってつけたら空でかくなって、もう大豆体操して、はい、大豆になる。空でかくなったんですね。でかくなってさ、豆じゃなくなりましたけど、最後までそれは14年ぐらい来たんで、はい。じゃあ、はい、マイクのスイッチ入れてあげてください。あ、サイフォンさんは。はじめまして、サイフォンと申します。どうも。え、もう来ていい、やっぱり。ちょっとね、良いお年を。過去のね、記憶がないみたいで。あ、そうか、うん、はい。内田さんは？犬飼ってますよ。実家が飼ってまして、今トイプードルがいます。お、はい、トイプードルの、トイプードルに合わせた頭。そうですね、こんな感じの頭で、黒なんで、ね、あ、黒なんだ。はい、土壌みたいになってます今。土壌みたいになってます、うん、で、山田さんは？あ、今は飼ってないです。飼いたいとかはやっぱ思わない？あ、飼いたいとは思いますね。大型犬がいい？大型犬がいいです。やっぱそうだよね。はい、うちもね、はい、私の生まれちょっとぐらいまでシェパードがいたの。おお、昔のね、軍用犬の流れだったの。由緒正しき。さすがですね、うん、名前がね、はい、岩手フォン三本松っていう名前なの。へえ。なんかちゃんとね、紙があったよ。
血統書みたいな、名前のなんか血筋が違う感じがしません、うん、なんか 品格があるですね、噛まれた覚えしかないけど、ね、一応シェパードってあの犬舎名って言って、その後にもちゃんと名前がついてるんですけど、その犬舎名とか覚えてない。あ、全然全然そこは覚えてない。そこに入り込もうとしてたのね。いいよそこは。じゃあ西郷さん、犬は。あ、僕は買うより、やっぱり買うより飼われたい。え、犬に。あ、いや、あの、なんか犬に、誰かに、誰かに。わかりました。それでは犬同士なんで膨らむかなと思ったら、やっぱり思った通りになったので、一応まあね、あの一つでは若いんで、はい、あんまりね、いつもみたいに何も喋らせないとかわいそうなん で、うん、でせっかく、いくつか持ってきてもらってるので、でね、はい、山田八穂の、はい、ね、はい、よかったね、やっと。そうですね、まず山田ジュニアの年齢からお願いします。いいんですか、これ。はい、いいですよ、どうぞ。あ、本当にいいんですか。じゃあ、なんかそんなもったいぶるほどの球は投げてないです。そう、さっきあのもうすでに犬同士だって言ってるし、はい、はい、満 23なんですけど、今年で24になります。さすが山田屋の、ね、あ、なんか一族の血筋だよね。面倒くせえな、満とかつけたことないですもんね。いいよ、あので、今日持ってきてもらったのが、三池の梅入り昆布茶、なんかこれはいっぺんあの宣伝したことある。あ、そうですね、はい、それから雑に出ました今。あ、これは土の絵犬、今年の、そうですね、ほら、マイク、はい、あ、今年の、えとにかけた、金粉入りのお茶になっています。これはいただきさんに持ってきてくれたんだよね。 ありがとうございます。貢ぎ物で、ありがとうございます、はい、ありがとうございます。今日本当 に、宣伝したいのはもう一つ、はい、こちらですね、最近発売しました、最近といっても、まあ、2,3 年前なんですけど、この山田だしっていう、山田だし、山田だし、満山田だしです。満山田だし、まで3年目ってことよね。そうですね、はい。どうぞ、はい、この山田だしっていうのを販売してまして、山田だしってだし、だしです、だしって、なんだっけ、和食に使うだし。あ、そうです、そうです。で、中にあの焼きあごとか、かつおかき、かつおかき、それから、ひじり昆布、昆布、うん、うん、はい、いいです。でティーパックになってるんですよね。はい、あ、そうですね、あの、うん、一つ一つの、で売りはご包装されて、まあ何種類も入ってますので、いろんな和食にも使えますし、まあ中の袋を開けていろんな、洋食にも使ったりします。例えばチャーハン、袋を開けてってのはどういうこと。あ、ティーパックの袋を破って中身を出して、はい、出汁や便利性が、あ、粉末のあれとして使えると。はい、コミサンタの粉末みたいなやつ。そうですね。今日はね、1,2,3,4、いただきさまでって6人おるとやん、はい、誰か喋れよ。そうそう。コミシャンタン、あ、いや、あの、サイフォンさんはいいですよ。サイフォンさんは大丈夫です。いいですか。いや、大丈夫です、喋れます。大丈夫です。サイフォンさんの出汁の思い出、出汁ですね、あるんですよ。戻します、こっちに戻します。あの、初恋の出汁の味とかありますもんね。っていうかさ、あの、山田無駄みたいな、今日。こっちの土の絵犬のお茶の宣伝した方がよくないですか。どっちがいいと。このデザインの説明とか。そうですね、どっちをしたい。自信がある方。自信がある方、うん、自信がある方としたらこっちの。このパンダ、パンダ、はい、はい、どうぞ。これさっきダメって言ってたじゃないですか。山田だし屋さんですか。いや、もう、じゃあさ、もう、ね、いいや、ちゃんと話したらね、そもそも、お茶屋さんが、どうしてだしに手を出したの。いや、まあ、はやっ、言ってはいけない。何トレンドに乗ろうと思ってるんですか。手が震えてるよ、だろ。乗っかったのね、売れそうだと。これは行きそうだと。そうですね、まあそういうことに。まあ、なんだっけ、椎茸とかも普通に販売してますね。あ、椎茸も販売してますね。でも鰹節は販売してないよね。鰹節は販売してないです。あ、こちらはもう、乾物屋さんに頼んで、うちのブレンドで作ってもらってます。どうですか、評判は。評判いいですよ、やっぱ。物産展仲間の、けんちゃん、お好み焼きけんちゃんの
ところで、あの一銭焼きの出汁に使われてもらって、結構好評で、身内だけあお客さんも結構リピートは多いみたいです。そうですか、はい、じゃあちょっとサイフォンさんにあの勧めてください。はい、それお風呂に入れたりしたらどんな感じですか？お風呂に入れると香ばしい匂いがしますね。あ、美味しくなる。美味しくなります。美味しく召し上がっていただける。美味しくなってしまうみたいな。何が体が？体が。あ、飲めます。さ飲めます。飲めます。飲めるんだ。これティーバッグ何個入れないかんてやろうかね。お風呂ぐらいに。帰ったら多分お父さんにこらーって言われるかもしれないですね。帰れればいいね、手玉にね、ちゃんとね、本店には帰れないね。そうね、三河店にも帰れないね。もう佐久間店に帰るしかない。佐久間店に帰るしかない。 500cc に一袋なんで計算するんだね。おすすめの調理法とかはありますか？おすすめの調理法ですか、あの今でしたらおでんがおすすめですね。あの一袋入れてもらって、まあ醤油なんかで色を足してお茶を入れると。じゃあ山田家で使われている出汁は 100% それなんですね。そうですね。本当？はい。味の素とか使ってない？それはもう自分のところで出してるんだから使いませんよ。なんで止まってるんですか？自信があるからこそ 100% それなんですよね。はい。これそうやん、今思い出した、肝心な話があった。はい。あさってから物産展だよ。はい。はい。時間ちょっとありますので、はい、じゃあ、ごめん、もう、とりあえず、以上。お願いします。実は、また、今度は29、28回目かな。28回目です。の、大牟田物産展が、はい、イメタウンであります。はい。いつも木曜日始まりなんですけれども、今回は、金曜日。はい。10何日だっけ ?11 月の12日からです。何日まで ?15 日の月曜日。の4日間です。4日間。はい。夢タン大牟田の夢広場で、はい、開催いたします、はい。で、今日ここに来てるメンバーは、サイフォンさん以外は出ます。はい。出たい？あ、大牟田、はい、ぜひ。ほんと？大牟田生まれなんですよ、僕。聞いたことある？はい。はい、生まれ。機会があればですね。うん、はい。そうだね。誰だっけ、あの横にいるあの内田さんの、はい、のテリトリーを使っていいんだったら、どうぞ。あ、はい、はい。そうですね。その代わり、あのあれ倍になるよ。はい、管理はしっかねます。で、いつも通りの形なんですけども、またガラポン抽選とかもしますし、当然山田出汁も出します。はい、販売するよね。出します。はい、試飲してたよね、この前はね。今回もするの？ああじゃない。まだ決めろよ。未定で今決めて、今はい、します。はい、はい、じゃあ、シーンもありますので、ぜひ、山田出しということで、ね。はい。ということで、もうこのまんまいくよ。実は、これ、プレゼントしてくれるんだよね。はい、リスナーの方にですね、ふるさと大牟田屋を聞いたという方、先着5名の方に本店にて、プレゼントします。この1月10日放送終了後に、来ていただいた方に、しますので、お急ぎください。今ここにあなたを別にして 1,2,3,4,5 人おるとやん。はい、はい、そのまま行っていい？行きます。私たちだけで一つずつ大丈夫？お急ぎください。ありがとうございます、はい、じゃあ、ふるさと大牟田屋を聞いたではなくて、ふるさと大牟田屋に出たくれますかね。はい、大丈夫？くれますかね。わかりました、行ってみます。本店には誰がいるんだ？社長か。社長。社長ならなんとかなるけども、はい、その奥さんだったらなんともならないな。広瀬すずの仮面つけていったらどうですか？仮面あるの？多分売ってますよ。どこに？なんかまあカラーコピーすれば多分大丈夫です。そっちの方高くつかない？あ、そっか。著作権にかかります。はい。はい、それではまあ久しぶりに、私がいないときはね、はい、悲惨なときが何回ありましたけども、はい、それに近いような、放送事故の回になってしまいましたけども、これもう一重に、ね、はい、誰のせいとは申しませんけども、はい、それぞれの気持ちの中で、あさってからのふるさと、大牟田物産展に、はい、ぜひ皆さんに来ていただきたいというところで締めたいと思います。で、プレゼントの概要をちょっとだけまた言ってあげてね。わかりました。お願いします。
はい、ここで久しぶりのリスナープレゼントの紹介でしたので、FM 担当を聞いたと、おっしゃってくれたお客様先着5名様本店にて、上巻ね、はい、上巻の本店ですね、山田屋特製の山田だしをプレゼントします。ありがとうございます。今日の放送終了後ですね、はい、からですので続々行ってください。私たちはもらえるんでしょうかね。流行ってるからですね、はい、はい、では、皆さん行ってください。はい、ありがとうございました。今日のゲストは山田屋茶舗より山田たけしさんでした。ありがとうございました。はい、ありがとうございました。拍手は。とサイフォン達也さんでした。 ありがとうございました、はい、ししたこの番組では温かな応援メッセージや時々あるコーナーへのメッセージをお待ちしております。宛先は 793@fmtanto.jp です。またフェイスブックページもチェックしてみてください。大牟田物産振興会がお送りしましたふるさと大牟田屋、また来週1月17日水曜日午後2時に開店いたします。それでは本日は閉店いたします。ご来店ありがとうございました。